信じられない。そのメガネは私の体の一部のようなものです。ごめんね、お姉ちゃん。はるかにメガネ屋を知っていると言われたので、修理してもらえるか聞いてみます。はるかさんまた、彼女について話すのをやめることはありません。私はあなたが中学生の時よりも彼女の名前をよく耳にしました。彼女とか何かと付き合ってるわけじゃない。人間用コンロ、うわ、印象的。肝私のを加熱しますか？